こんにちは、ゆうたです。今日は記憶的ルームにやってきました。記憶的ルームとはトレンドの最先端を行くインタビューのこだわりネハを覗きにさせてもらい、部屋についてあるフスタイルを紹介するコンテンツになっております。今回はリクさんです。よろしくお願いします。お願いします。そしたらではリクさんについて自己紹介をお願いします。はい、現在はビームスジャパン新宿のお店で働いております。 2,3 回のメンズカジュアルを担当してます。はい、というわけで今回紹介していただくこちらのご自宅が 1K、はい、ということで、だいたい何畳ぐらい、何平米ぐらいのご自宅でしょうか。はい、今いる和室がだいたい6畳で、キッチン側が4畳で、平米がだいたい25あたりだったんです、うん、はい。結構どちらの部屋も広いですよね。そうですね、区切りもどかすとより一部屋になるぐらい広いんで、うん、結構過ごしやすい間取りです、うんうん、というわけで、まあ、今この撮影している部屋とか和室だったり、あとはまあ洋服だったり、そういった、アイテムたくさんあると思うので、そのあたりのお話詳しくお伺いできればなと思います。よろしくお願いします。お願いします。まず最初、玄関から紹介をしていただきたいなと思います。はい、まあ、玄関は何といってもスニーカーすごくたくさんありますが、はい、いつ頃から集めてらっしゃるんですか。興味持ったのは高校生ぐらいからちょくちょく買い始めて、で、まあ、手放したりもしてはいるんですけど、それ当時から置いてるものもいくつかあります、うんうんうん、結構なんかブランドとかはよく購入されるブランド、セレクトショップ、うん、そういったものとかは何かあります？特にここっていうのを決めてるとかはなくて、なんか本当気に入ったものがあればその都度そのお店で買うみたいな感じです、うん、なんでブランドとかも様々、偏りは特にないですね、うんうんうん、これもなんか収納のカテゴリー分けというか、はい、なんかされてたりとかするんですか今？そうですね、一応このこっちのラック、こっち側は、まあ、結構ローテクとか、まあ、スニーカー本当にカジュアルに履きたい時にここから引っ張って、もうギュウギュウなんでちょっと靴の保存方法めっちゃ悪いんですけどなんかそっからピックアップして履いたり、こっちは逆にそのちょっとブーツとかちょっとレザーのものがちょくちょく置いてあるんで、そういう気分の時に取るたびに落ちるみたいな感じになってますそしたらせっかくなんでこちらも、はい、ブーツとスニーカーそれぞれちょっと1足ずつぐらい、はい、ちょっとお気に入りを紹介していただきたいんですが、何かありますか？そうですね、お気に入りで言うともうほんと玄関に並べてるまずスニーカーとかだったら、このニューバランスとか、はい、これも 990V5 っていうモデルの SSG っていうブランドと、長谷川明夫さん、スタイリストの長谷川明夫さんとトリプルネームって言っていいのか、そこと別注作ったコラボモデルになってます、うん、当然やっぱめちゃくちゃ履きやすいんで、長時間歩くなった時はこれ一択で選んでますね、うんうんうん、そうですね、ブーツじゃないんですけど、この革靴オールデン、これは今働いてるお店の先輩から譲り受けたもので、ちょっと本当に憧れの革靴オールデンなんですけど、ちょっと今手元に全然金銭的に間に合わなかったのでちょっと先輩に安く譲っていただいて手元に置いてるものになってます、うんうん、すごいやっぱ大切に履きたいなっていう一足になってます、うんうん、はい、わかりました、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では続いてメインスペースの方を紹介していただきたいなと思います。はい、はい、失礼します。でこちらが いわゆるキッチンスペースというか、本来はそうですよね、キッチンスペースになります。はいはいはい、というわけでまずはこちらには自転車だったり洋服たくさんあると思うのでちょっと紹介をしていただきたいんですけど、はい、まずこの自転車から、これはまず形というか、はい、あれは どういったタイプのものになるんですかね。ベースはもうグラベルロードバイクになってて、まあ、砂利道だったり結構そういう道が荒い場所を走れるようなフレームと、まあ、バイク自体になります、うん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 、結構自転車とかはお好きですか？自転車はもうこれきっかけでめちゃくちゃ沼にはまったっていう感じですねはい、はい、カスタムというかそういったことも結構されてるんですか？そうですね、もう一応ブルーラグっていうお店、うん、自転車屋さんで購入させてもらって、基本全部パーツ一から組むようなことが多いお店なんですけど、うん、僕の場合は完成車っていうのを買わせてもらって、そこから一つ一つちょっと自分が好み変えたいところをカスタムしていくっていう感じにしてます、うん、なんかどのあたりちょっとカスタムしたのかとか教えていただいてもいいですか？はい、
一番パッと見て分かりやすいのがこのハンドル、うんうん、ハンドルがもともとついてたのがこういうなんていうんですかね、まあ、T 字って言われる感じの本当に力込めてもうスピード出すみたいなハンドルだったんですけど、一番やっぱ使うのが通勤とか休みの日のゆったりした時街乗りだったんで、ちょっとハンドルが手前に来る、まあ、ママチャリみたいなハンドルにあえてカスタムしてみました。あとは、まあ、やっぱ日常使いしやすいようにこういうラックをつけて、まあ、買い物行った時とか乗せれるようにしたりっていうのが一番分かりやすく初めから変えた場所になりますね、うん、はいはい、晴れてる限りは多分毎日通勤も含めて乗ってるんで、はいはいはい、でももう本当に飽きないというか毎日乗ってても楽しいって思える生活の中心になってるものになります。はいはいはい、分かりました。そしたらじゃあそのちょっとお隣の方お聞きしていきたいなと思うんですけど、はい、こちらは洋服が、まあ、たくさん収納されていますが、はい、これも収納してる棚というか、これはなんかどういった感じの収納されてる家具なんですかね。一応棚自体これ突っ張りラックなんですけど、 Amazon で購入したもの、うん、1万円前後だったはずです、うん、はいはいはい、でそれをつけて洋服を詰めてる状態です、うん、はい、これは今どういった感じでカテゴリー分けというかされてるんですか。まあパンツは基本できるだけ入れれるようにして、で基本洋服選びがパンツからが基本なので、ここ重視で下上から順に組んでいく、着たいものを選んでいくみたいな感じです、はいはいはい、ただ当然ここだけじゃ収まってなくて結構この下に入れたりとか、まあ、ベッドの下のなんかこういうちっちゃい収納袋に詰めたりとか、はい、段ボール入れたりとか、一番よく自分の中で選ぶ服はこの棚に置いてます、はいはいはい、洋服はおよそどれぐらい持ってるんですかね。どのぐらいかなどのぐらいだろう。このお家に引っ越す時の段ボールはこれぐらいの段ボールが20箱ぐらい。やばいっすね。まあ詰め方もあったかもしれないんですけど、はい、なんかまあそれぐらいあったはずです、うんうん、それをもう詰めたりちょっと手放したやつもあるんですけど、うんうん、って感じです。なんか普段こう洋服を着用される時になんかリクさんの こだわりのポイントというか、はい、なんかそういったものは何かありますか。洋服選びポイント、そうです、まずサイズ感、自分は結構ゆったりめの洋服を着ることが多いんで、まずそう言ってまず試着し自分のシルエットに合うかっていうのを大事にしてるのと、あとはまあ色とかそのもの自体どういうファブリックなのかなみたいなところまで行って、本当にドンピシャだったら買うみたいな感じですね、うんうんうん、それこそよく着用されるブランドとかよくチェックするセレクトショップとか、はいはい、なんかそういうのもあったりしますか。そうですね、ブランドは SSG っていう、まあ、サーフスケートのブランドなんですけど、うん、そこをオリジナルで出してるんでその洋服は結構好きで昔から買ったりはしてるのと、最近だとそのバウバウっていうちょっとこの辺、うんうん、スウェットとかが一番分かりやすいんですけど、はい、ちょっとヴィンテージの洋服を加工で再現してるようなブランドで、デザインはちょっとアレンジしたりしてるような洋服が多くて、最近はこれをブランド展示会にも行かせていただいたりして本当に買ってます。うんうんうん、それこそまあちょっと今も紹介していただきましたけど、なんかお気に、はい、最近購入されたものとか、はい、なんかよく着用されるアイテムとかもしちょっとあれば紹介していただきたいなと思うんですが、はい、何かありますか。最近購入したものそれこそ重なっちゃうんですけど、バウアウのスウェット、はい、また新しいのシーズンでオーダーさせてもらって、うん、このバットマン、ちょっとアメコミが僕好きなんで、はい、こういうドンピシャの洋服があったんでオーダーしたりっていうのがあります、はいはい、キンキンだと、うんうん、気に入ってるのはこのノウハウっていうパジャマブランドなんですけど、ちょそこでこれも展示会に行かせていただいた時にオーダーしたデニムのこういうオールインワン型なんですけど、はい、まあ多分用途は本当にパジャマなんですけど私服でも着れるようなものなので、うんうんうん、結構お店立ってる時とかも意外とこれを着たりよくしてます。これは好きです、すごいよく着てます。わかりました、はい、ありがとうございます。そしたらじゃあちょっと下の方に移動をしていこうかなと思うんですけど、はい、洋服の下とかは
これちょっとバンダナとか、あ、そうですね、そういったちょっとした小物とかが置いてあるみたいな感じなんですかね。そうですね、バンダナも基本的に絶対に外出るときは1枚パッて取ってシュッて入れて持っていくんでちょっともう普段の感じがめちゃめちゃ出て乱雑なんですけど、はい、本当にこの中から上から取ったりして、はい、ハンカチ代わりバンダナとして使ってます、はいはい、これお隣の袋というか、はいはいはい、これは何ですか。これがいわゆるパックティー。あで、はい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 、さっきあのお話したその SSG とかが一応出してるパックティーなんですけど、こういうムーブメントっていう袋なんですけど、はい、ちょこれオレンジ色でもう社内にいる人だったらもうみんな知ってるんですけどそのムーブメントっていうのをちょっと色替えしてなんか実際に使ってるもの、僕とかすごい身近なものなんで、うん、面白いと思って2つ買ってます。めっちゃ可愛いですね。可愛いです。結構全然違うものを入れたりとかもできますはいはい、はい、それをちょっとまだ出してないやつとかもあるんで一旦ここに置いてるっていう感じですあとはこれ下に2つこう、はい、ボックスというかね、はい、ありますが、これはどういった今感じで使われてるんですか。一応もともとそのピルグリムっていうサーフのお店、うん、渋谷にあるんですけどそこで買ったもので、多分結構そういう海辺とかその水に強い生地を使ってるもので、それを一応2つ買って自宅ではこういうランドリーバッグとか、うん、こっちとかもただ本当に収納できない服を詰めて、はい、たまに漁ったりしてるんですけど、うん、結構まあ使いやすいんでその時々で使い方変えたりしつつ置いてます、うん、はいはい、わかりました、ありがとうございます、はい、そしたらじゃあちょっと今度お隣の方に移動して、はい、こっちは帽子がたくさんありますが、はい、まあ、やはりこの辺もたくさん多分集めてらっしゃる。そうですね、もう帽子が本当に大好きで、はい、今これも確か一部になっちゃうんですけどよく被るやつ、うんうん、で、まあ、最近は結構色物だったりをメインで被れたらっていう風にしてます、はいはい、結構ベースボールキャップとかが割と多いんですかね。そうですね、個人的にベースボールキャップ、トラッカーキャップがすごい好きな形で、うん、結構こういうスケートブランドアンタヒーローとかの帽子色もすごい好きでこれも被りますし、最近はこの赤のめちゃめちゃ派手なんですけど高円寺にあるリールーっていう古着屋さん、うん、今移転して渋谷の方に行かれたと思うんですけど、そこでたまたまポツンって1個だけ置いててこうやって買っていいんですかみたいなところから大丈夫ってことで販売してもらってすごいお気に入りで被ってるものです、はい、うんうん、今日着用されてる帽子とかはどちらの。これはあのそれこそスケートブランドクォータースナックスっていうスケートブランドのキャップで、うんうんうん、結構このブランドのキャップはいくつか持ってます、ね、うんうんうん、なるほど、ありがとうございます、はい、じゃあそしたらちょっと奥の方に移動をしていただいて、はい、まあ、今度はこちらの和室スペース、はい、ちょっと紹介をしていただきたいなと思います、はい、こちらのお部屋は空間を作れるにあたってこだわったポイント何かありますか。はい、一応まあ和室なんで、まあ、見方によってはちょっと地味というかそういう印象もなくはないかなと思ったんで、色物を置いてちょっと明るい部屋にしたかったなっていうのでアルテックだったりちょっとカラーのポスターっていうのをあえて置いていきたいなっていうので作ってます、うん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 、はい、じゃあそしたらちょっと順番にアイテムの話お尋ねしていきたいんですけど、はい、まずはこちらの上にある照明からちょっとお尋ねしたいんですが、これはどちらのものでしょうか、はい、こちらイサムノグチの明かりになります、うん、はい、サイズは多分一番ちっちゃいのか、うん、1万円ぐらいで購入できたと思います、うんうんうん、やっぱり和室との相性はめちゃくちゃいいですね。そうですね、これも本当に和室に住むにあたって絶対置きたいというかかけたいなと思ってたものですね、うんうんうん、そしたらじゃあこちら側のスツール周りのちょっと小物系のアイテム、はい、含めて聞いていきたいんですが、まずはこちらのじゃあカラスツールからちょっと改めてお尋ねできればなと思います。はい、これがアルテックアルバアルトのスツール60になってて、一応2脚買いました。もともとこのブルーの方を初めに1脚買ってて、で、まあ、スタッキングチェアなんでどうせなら2脚買って、うん、まあ、重ねたりしたいなっていうので追加でオレンジを買ったものになります、うんうんうん、今植物とかも置かれてると思うんですけど、はい、なんか座ったりしても使ったり
そうですね、一番実用的に使ってる、なんかさっきの洋服とかもちょっと上のもの取るときに台にしたりとか、はいはいはい、ご飯作って立食というか、なんかキッチンで食べるときはもう引いてこう座って食べるみたいなめちゃめちゃ使いやすいツールで重宝してます。はいはい、その上とかはお香とかもね、あお香、はい、あると思うんですけど、どちらのものを使われてるんですか。今あるのがこのイソップのお香と、ここにアポテイケ、結構やっぱり皆さん持ってるとは思うんですけど、うんうん、この2つをよく使ってます。匂いとかは結構その都度変えて固定はしてないんですけど、気分で買ってますね。あとはパロサントとかも炊かれたりするんですか。はい、そうですね、なんか夜寝る時とかちょっとお香 だとすごい長時間ついてるものとか、うん、ちょっと煙たくなることもあるんで、ちょっと軽く空間煙らせる時だけに夜使ってますね。うんうんうん、あとは下には植物もこちらありますが、はい、これはどういう感じで、ちょ葉っぱの種類も違うように見えるんですけど。そうですね、これ、まあ、これもアルテックの陶器なんですけど、うん、一応これ中の植物スリーコインズで買ったちっちゃい、なんかこういうポットになってるやつを詰めたらたまたまジャストフィットしたんで、このまま飾ってるっていう土入れ替えとかしたらよかったんですけど、はい、その手間もなかったんで一旦これで安定しています。はいはいはい、あとは、上の方ちょっと行こうかなと思うんですけど、こちらのフロアライト、はい、これはどちらのものでしょうか。フロスのメイデイっていうコンスタンティン・グルチッチのデザインのもので、これも、まあ、結構家の照明結構いくつか欲しいってなった時に一番なんか使い勝手が良さそう、うんうん、なんかここに置いとくのもいいし、まあ、夏場あったかくなったらベランダとか持って夜ちょっとしっぽりしたりとか、うんうんうん、ちょっとゆったりする時に動かしやすいかなと思って選びました。はいはい、分かりました。あとはお隣のこちらポスター、はい、これはなんかどなたかデザイナーさんとかのやつなんですか。これが、さっきも洋服で紹介したノウハウの展示会に置いてあったポスターで、コバードさんっていう、これ読み方ちょっとあって間違ってたら失礼なんですけど、はいはい、コバードさんって方のこのグラフィックに、うん、ここの英字がそのナズのリリックなんですけど、はい、なんか睡眠は死のいとこっていう意味なんですけど、なんかそれが結構具体的に内容を聞いてデザイナーさんからめちゃくちゃいいなと思ったんで買ったんですけど、聞いた内容ちょっと忘れた一番大事なところ一番大事なところ忘れちゃったんですけどこれは結構気に入って、はい、まあ、ずっと飾ってます。わかりました。あとはじゃあちょっとベッドの窓際もまたこちらもちょっと小物系のアイテム聞いていきたいんですけど、まず一番右側にあるサボテンですか。はいはい、サボテンです、はい、一応これがサボテン自体はトゲ屋っていうところ、京都のサボテン屋さんが、うんうん、植えてくださって、でこのケニアっていうのが、大作さんって言われるアーティスト、陶器とかをよく作ってる、さまざまやってる方なんですけど、たまたまこれが置いてあって、でも本当にケニアって誰ですかっていうところからデザイナーさんと話して、いやめっちゃケニアだよって言われて、めっちゃ恥ずかしいけどちょっとそれ縁だしちょっとこれ持って帰りますで今手元にあるやつです。これもうやっぱりずっと置いてて気に入ってます。はいはいはい、あとはそのお隣もこちら盆栽ですよね。はい、これ盆栽で桜が咲く盆栽なんですけど、ちょっともう全部満開終わって散っちゃって今の状態なんですけど、なんか意外と観葉植物とは違う見え方育て方があるんで、ちょっといいなと思って購入しました。これがトラットマンズ盆栽っていうところで購入したものです。はいはい、盆栽ってすごいメンテナンスとかが大変な印象があるんですが、はい、そのあたりいかがですか。そうですね、結構やっぱデリケートらしいので、1日夏場だったら2回絶対水をやるのと、まあ、冬場だったらまあ1回、まあ、当然1日には水やりを必須でしないといけないっていう、ちょっと神経使ってはい、はい、分かりました。そしたらじゃあそのまたお隣、はい、こちらもまあドローイングというかねポスターだと思うんですが、これはどなたの。これがロナン・エルワン・ブルレック兄弟のドローイングポスターで、これもアルテックで購入したんですけど、
ポスター自体はそんなに高価ではなく、まあ、7000円ぐらいで買えて、どちらかというと額の方が高くて、1万円以上はしたものですね。はいはいはい、結構これは最近ちょっとトレンドというか、少し持ってる人も増えてきましたよね。結構見かけるようになって、ちょっとかぶってるなっていう気もしてるんですけど、自分の部屋には全然いいかなっていう。かっこいいですもんね。いや、そうですね、置いてるだけですごい彩りがあっていいかなって思ってます。そしたらあとはちょっとベッド周りの話聞いていきたいんですけど、はい、このあたりはなんかこうファブリックとかシング、この辺こだわりとかありますか？はい、ベッド自体このセミダブルなんですけど、ちょっとシーツの色をちょっとこだわってて、結構この色がどうしても濃かったりするとちょっと部屋が窮屈に感じちゃうかなと思ったんで、ちょっと畳の色とちょっと同系色っていう感じでアイボリー、きなりっぽいものをつけてます、はい、あとは枕カバーもちょっと一個だけすごいまた雰囲気が違いますが目立っちゃってるんですけど、これも、はい、さっき洋服で紹介したノウハウパジャマブランドの枕カバーなんですけど、これノーって書いてて、この裏は逆にイエス、いわゆるそのイエスノー枕、はい、関西住んでた時にその新婚さんいらっしゃいっていう番組の新婚参加視聴者に送る景品、でイエスノー枕っていうのがあって、僕はめちゃくちゃそれ欲しかったんですけど、新婚になる予定はなかったんで断念してたところ、このノウハウがこういうオリジナルで出してていいなと思ったのと、この刺繍が蓄光なんで、夜光るっていう、あ、そうなんですねこれ何のためにっていうところなんですけどめちゃめちゃ気に入って、すごい肌触りもいいんで、これで基本寝てますね。はいはいはい、分かりました。あとは、ベッドのお隣にサイドテーブル的な立ち位置で使われてるのかなと思うんですが、はい、これは何でしょうか？これが、まあ、シュプリームの、デッキを別売りで足買って、はい、まあ、サイドテーブルにしたものになってます。これはどれぐらいのご予算感で作れるというかあれなんですか？デッキ自体がやっぱり1万円ぐらいするんで、一応それとこの足が確か5000円ぐらい、ちょっとピンキリなのかもしれないですけど、僕が買ったやつは5000円ぐらいだったような気がします、はい、わかりました、ありがとうございます。そしたらじゃあまた今度ちょっとお隣の方に移動をして、はい、こちらが、もともと押し入れだったスペースそうですよね。もともとこういう襖というかついてたのを、はい、取り払ってこの奥行きのスペースを物置きというか雑貨置きにしてます、まあここは一番奥にブランケット、はい、この壁掛けのブランケットとか結構インパクトがありますが、これはどちらのものですか？これが BFGF ボーイフレンドガールフレンドの略だったかのブランケットになります、これも結構いろんなデザイン出してますよね。そうですね、何種類かあるうちの一つを海外から取り寄せたって感じ、結構前なんですけど、はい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 、あとその手前とかや結構雑誌とか、はい、そういったものも多いですが、雑誌はどのあたりのものを読まれることが多いですか？雑誌はそうですね、洋服だったり、まあ、ちょっと私生活その家具とか載ってる読み物を実際に買って見ることが多いです。好きな号があればその都度買うみたいな買い方してます、はいはい、そういうこと。この中で、お気に入りの雑誌とか記憶に残ってるものとか何かありますか？はい、それこそここで一番目立つところに置いてる雑誌ではないんですけど、ジンなんですけど、以前自分が横浜でルームシェアをしてた人が作ったジンで、大阪にある塾っていう古着屋さんの取り組み一緒に作ったジンで、なんかこういうスタイリングをそのルームシェアしてた方が組んで、それ撮影して全部一通りやってこの一冊にしたんですけど、あんまり持ってる人も少ないかとは思うんですけど、なんかめちゃくちゃおしゃれで、お店もなんかちょっとコアなダウンタウンのグッズとかクレヨンしんちゃんのグッズとかブランドものっていうなんかそういったちょっとこういうさんまさんの缶バッジとかちょっと一癖あるセレクトをしてるお店で、なんかすごいいいなと思ってずっと目に見えるところに飾ってます、あとは、この辺りはレコードも
あるとは思うんですけど、結構音楽はお好きですか？そうですね、音楽は常に流して、外いる時も常になんか聴きながら過ごしていることが多いので、うんうんうん、ちょっといろいろ機材っていうか、はいはい、その聴くものは多いですね、うんうん、音楽はジャンルでいうとどういったものを聴かれることが多いですか？そうですね、結構今職場の先輩とかからの影響でテクノとか、うん、今まであんま聴いてなかったものがちょっと増えて、最近は本当にそういったものが多いですね、うんうんうん、ヒップホップも好きですし、なんかそういう DJ の音楽は結構聴きますね、うん、古いものとかでも現行で買ったやつなんですけど、 DJ ハービーっていう海外の DJ のレコードなんですけど、じゃあなんかこの方が去年ちょっと来日するってなって、なんかそのプレイをするよっていうことがあったんですけど、事前にじゃあちょっと買って音聞いてみようと思ったらこの人来なくなっちゃって、とりあえずなんか勉強だけするようで買ったみたいなただ結構やっぱり影響受けて、はいはい、すごいよく今でも聞いてます。うーん、ミックスみたいな感じなんですか？そうですね、はいはい、そういったものをよくこの人以外にも聞いたりはします、はい、ちなみに今使っているこのレコードプレイヤー、はい、これはどちらのものなんですか？これがトーレンスっていうブランドメーカーのレコードプレイヤーで、これをなんか買うきっかけになったのが渋谷のジャズバーか、うん、に先輩に連れて行っていただいた時に使ってる店主がこのトーレンスっていうなんかすごいヴィンテージのレコードプレイヤー使ってる、うわかっこいいと思って、このブランドのちょっとレコードプレイヤーで探そうと思ってたまたまヤフオクで見つけたんで買ったっていう、うんうん、感じですね。あとはその右隣には、はい、こちらカセットテープというかね、カセットデッキか、はいはい、こちらもありますが、結構音楽はこっちでも聞かれるんですか？そうですね、たまに一応まあちょっとアナログなものも聞くと面白いなと思って、うん、吉祥寺のアパートメントでたまたま置いてあったんでちょっと買ってみて、すごい透けまくってるクリアなんですけどなんかちょっと当時なんかこういうのでみんな聞いてたんだなって思うと面白いなと思って、うん、たまに聞いたりします。結構音質というかどうですか？はい、音質は今に比べたら当然良くはない、はいはい、なんかでもなんかそのスカスカっていうのは失礼かもしれないですけど、はい、なんかその感じもなんか味があっていいかなって捉えてます。はい、あとそのお隣にはこのカラフルな、これは何ですか？これがなんかまあ脳トレみたいなチーク用のおもちゃなんですけど、ギッカーって読むのか、はいはい、ちょっと読み方わかんないんですけど、なんかこれをちょっと指示された、うん、この場所に配置してくださいって言われた時に配置して、このなんか赤のこのブロックをこの真ん中指定されてる場所まで持っていくってやつ。あー、じゃあゴールは決まってるんですね。もうそうです、ゴール決まってて、はいはいはい、最近モマとかにも置いてたんで、うん、なんか結構面白そうだなと思って買いました。わかりました。あとはその、お隣の方にはこの辺は香水だったり、はい、まあ、結構普段使ってるアクセサリー類ですかね、はいはいはい、があると思うんですが、はい、普段使ってるこれカードケースとか財布とかですかね？財布、そうですね、はい、これはギャルソンが出してる L 字型の財布、うんうんうん、結構コスパはいい割にめちゃくちゃ使い勝手が良くて、すごいシンプルなんですけど、これがもうずっと使ってます。はい、あとお隣にはアイウェアもありますが、はい、これがあのソーリアブートレグっていうところで、今はお店構えてらっしゃると思うんですけど、買った当時はもうオンラインでしか作ってなくて、もう個人でメガネを作ってる人企画して、もう本当にサバエとかで作ってるんで、あんまそういうセレクトショップとかに並ばないようなやつ、うんうんうん、ネットでしか買えなかったんですけど、たまたま買えて今でも置いてます。どうですか、実際かけてみて、かけ心地というか。かけ心地、そうですね、もうめっちゃ目いいんでちょっと慣ればしないんで痛いなと思うんですけどはいはい、はい、でもなんか洋服選びの中に一つあるとやっぱりちょっとまとまって使える時もあるんで重宝してます。はい、あとはそのお隣にはアクセサリーがありますが、はい、この辺は何かこうこだわって購入されていたりとかしますか？アクセサリー自体はそんなにめちゃめちゃ
集めてはなかったんですけど、プラスワンですごい使えるようなちょっとシンプルなものをシルバーにして普段つけてます。指輪とか結構なくしちゃってるんでなんか当時より買った時より数は減ってはいるんですけど、今も生き残ってる方々でちょっと今も使ってます。こう結構アクセサリー系は普段どんなブランドとかセレクトショップで購入されることが多いですか？基本やっぱインディアンジュエリーで買うことが多くて、それこそ今働いてるビームスとかも、そういうインディアンジュエリーのポップアップとかやるときにちょっとそこに実際遊びに行って買ったりとかがメインになります、はいはい、あとはその後ろには香水がいくつかありますが、香水はなんかどんな感じで使い分けされてるとかなんかあったりします？そうですね、基本的になんか決まった用途分けはしてないんですけど、まあ、本当にその日の気分、匂いでちょっとこの匂いにしようかなとか、で本当に基本はイソップがすごい多くて、なんなら香水じゃないこのボディスプレーがもうめちゃくちゃずっと使ってるものになりますね。本当に香水ほど匂いが残らないんで、なんかちょうどいい、そのいろんな場所でも使いやすいっていうので使ってます。はい、これイソップの他はどちらのブランドの香水ですか？これ、これもうないんですけどこれサンタマリアノベラのノベラっていうところのポプリを買って使ってます。なんかこれがもともと香水じゃなくてこう置き型のディフューザーみたいなポプリっていうのがあって、それで部屋の空間をすごい匂わせるっていうのを初め買ってて、それが良かったんでちょっとじゃあ身につけようっていうので香水も買ってみたっていう感じです。あとはこちらの押し入れをこの照らしている照明、これも今3つありますが、これはどちらのブランドなんですか？これがベアボーンズっていうアウトドアのブランドになるんですけど、一応まあ用途としては結構キャンプシーンとかそう野外で使えるようなライト で、でもこれが3連で1セットのものなんですけど、一応ライトの光はもう LED、で見た目は結構クラシックなんですけど LED だったり、プラグはもう USB だったり、結構使いやすい仕様にはなってるんで、インテリアとして使おうと思って一目惚れで買ったものになってます。あとはちょっと下の段、下の方に行こうと思うんですけど、まずこちらのベンチ、こちらから お尋ねしたいんですが、これはどちらのものでしょうか？プラットフォームベンチ、ネルソンベンチも言うとは思うんですけど、それのリプロダクトのものになってて、でちょっと今これがガラス板を引いてその食事をしたりする用途にしてるんで、ちょっと汚れてはいるんですけど、これも、まあ、その自分もデザイナーズ家具好きなんでちょっと置きたいなと思って設置してます。あとはそのお隣にはこちら黒いダストボックスがありますが、これも、マジスから出てるダストボックスで、用途も使い勝手が良くて、ちょっとダストボックスにはこのサイズでお値段は当然しちゃうんですけど、長く使ってずっと置いとくものなので、いいかなと思って選びました。わかりました、ありがとうございます。はい、ということでリクさんの記憶的ルーム撮影させていただきました。最後に軽くお話をお伺いしたいなと思うんですけど、この部屋のコンセプトを言葉で表現するとしたらどんなお家ですかみたいなところをちょっとお聞きしたいんですが、いかがでしょうか？そうですね、一応お家が和室がメインなんで、一応その和室の良さも出しつつ、そういうデザイナーズ家具、北欧家具とかとも相性のいいようにセレクトして買っていくっていうのを心がけてます。結構今回、まあ、もちろん洋服もたくさん結構あったと思うんですけど、普段洋服とインテリアはどちらにお金をかけることが多いですか？当然やっぱ服屋さんいる上でやっぱ洋服すごい買うんですけど、なんかこういうお家に住むにあたってすぐ家具見るようになると、結構今は同じぐらいお金の出す金額は近くなってますね。よくチェックするブランドとかセレクトショップとか、なんか気になってるそれこそブランドとか、なんかそういうのあったりしますか？そうですね、一番は
アルテックがやっぱり買ってるのもあるし、まあ、ビトラですねがすごい好きで、結構常にチェックしてなんかどれがお家にハマるかなってすごいイメージしながら過ごしてることが多いです。原宿の本当に実店舗、もう本当世界に2店舗しかないうちの一つが原宿にすごいあるんで、それはもう近場ゆえにやっぱ行くしかないと思う。よく休みの日は遊びに行ってます、ありがとうございます、そしたらじゃあ最後にリクサの方から何かお知らせだったり告知があればしていただければなと思います。はい、そうですね、一応個人はあんまり特にないんですけど、まあ、お店に働いてる店舗スタッフなんで、新宿に来た時はビームスジャパン新宿にぜひ遊びに来ていただいたら、 2,3 階にいるんでいつでも声かけてくれたらすごい嬉しいです。はい、というわけでじゃあ気になる方はビームスジャパン新宿店、新宿店にいます、はい、新宿店の 2,3 階のフロアにいらっしゃると思うので、はい、気になる方ぜひ遊びに行ってみてください。よろしくお願いします、はい、というわけで今回の記憶的ルームはこれで終わりたいと思います。ゲストはリクさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。